ソースもう一個チーズ食べよう。うますぎる。食レポいける？では、いただきます。パクッ。マグ。この、芳醇の、豊満な香りは、これは、一晩や二晩では完成することは決してできないだろう。このかぐわしい香りは、中に生えているアーモンドにも、これは大変愛情が入っています。この塩味、程よく、しょっぱくなさすぎずの、これは0か100かしか考えられない人間ではとても到達することができないような境地にいるような素晴らしい味ですね。何も伝わってない。嘘だ